今宵も始まりました。いりこの天ぷら、いりこ飯、いりこのきんぴら、いりこ酒、おもぐいやん。いらっしゃい。ごちそうさん。香川県観音寺市はうどん県いりこだし。渋谷はない、お台場もない、舞浜もハルカスもない。卒業したら都会に行こうと思ってたけど、街を面白くしようとする若者たちがいて、それをフォローする大人たちがいて、全国から人が来ている。観音寺大好き。だから私はこの街で生きる。うどん県いりこだし。はい、それでは続きまして、こちらも香川県、出身の美獣の皆さんです。どうぞよろしくお願いします。こんにちは、美獣です。美獣です。一生懸命練習してきたので、最後まで見ていってください。よろしくお願いします。
はい、ありがとうございます。香川県、地元香川県出身の美獣の皆さんです。今一度大きな拍手をお願いします。渋谷はない、お台場もない、舞浜もハルカスもない。卒業したら都会に行こうと思ってたけど、街を面白くしようとする若者たちがいて、それをフォローする大人たちがいて、全国から人が来ている。カオンジ大好き。だから私はこの街で生きる。うどん県いりこ祭り。カオンジのいりこは日本一。今宵も始まりました。いりこの天ぷら、いりこ飯、いりこのきんぴら。いりこ酒ももぐいやん。いらっしゃい。